スマイルが呼んでんよ。あいつ笑わないんで、ロボットだのゴルゴだのトンチキなあだ名つけられて、すげえいじめられててさ、いつも一人で親父から買ってもらったっていうゲームばっかやってやがった。けど卓球教えてやったらえれえ笑ったんよ。僕もペコみたいになれるかな。僕ペコみたいになりたいんだ。ペコみたいに。けど田村で写真見るまですっかり忘れてた。笑わないからスマイルじゃなくて、卓球やってる時笑ってたからスマイルって呼んだんだ。ピンチの時にはオイラを呼びな。そうすりゃオイラがやってくる。あいつはもうずっと長いこと俺を待っている。ずっと長いこと俺を信じている。あいつが笑わんくなったんはオイラの卓球がしょっぱくなってたから。気がついてたけど知らんふりしてた。ビビって必死に耳塞いでたさ。でもそろそろ行ってやんねえと。道夫さん、ラケットくれろ。その前にもう一匹でけえ怪獣退治しなきゃよ。ペコ、スマイルのために撃つのかい？ちげえよババ、おいらがヒーローだからっしょ。そこんとこよろしく。愛してるぜペコ。心の中で3回唱えろ。ヒーロー剣山、ヒーロー剣山、ヒーロー剣山。そうすりゃオイラがやってくる。ちょっと通してください。選手が出ます。